ということで、今日ご紹介するのは、これもご本人のね、勇敢なるご許可をいただいてですね、ご提示するんですが、40歳女性でですね、不妊治療された後にホルモン異常を起こして、極度に太っちゃった方です。どのくらいになったかって170センチで体重111キロ、ピークは130キロいってたそうですから、これもともと60キロ台だったんですね。倍に太っちゃったわけです。ウエスト130センチ、ボディマスインデックス38、これ正常25以下ですから、極端な肥満です。でどのくらいになったかというとですね、去年の6月今ぐらいの体重だったら何とか痩せたいと相談を受けました。で、糖質を控えてですね、厳格な食事指導をしたんですけども、その時の体験がこんな感じです。ね。で、ここからですね、厳格な糖質を控えた食事コントロールを行いました。その結果どうなったかというと、体重は12キロ減りました、半年で。で、糖尿病だったんですね。A1C という血糖の平均値、これ正常 5.7 以下ぐらいですけど、それが 9.5 から 6.2 とかなり落ちました。尿酸も正常は 6.5 以下ぐらいですけど、8から 6.3 に落ちました。でもこれで止まっちゃったんですね。2006年の10月で止まっちゃったんです。なぜか。これ内臓脂肪を見ていただくとすごいんですけども、241平方センチメートル。正常の3倍ぐらいです。皮下脂肪正常じゃありませんけど、大体200が限度ぐらいですから、やっぱりどっちも3倍ぐらい多い状態です。これ痩せたんですけど、痩せた時でも内臓脂肪200ということで、ほとんど落ちなかったんですね。だから痩せられなかったんです、ここから。ところがですね、この時に水素の情報が来たんで、去年の11月から取り始めたわけです。で、どうなったかというと、さらに体重はまた下がり出して13キロ落ちました。血糖値A1C も 5.5 になって尿酸値も抑えられています。で、どうなったかというと、こういうふうになったんですね。非常にウエストが出てきた。で、驚くのはですね、これなんですけども、お腹の写真撮ってみたら分かります。内臓脂肪86、全くの正常値です。これ前と比べてみてください。これ全くの別人の CT です。これ241が86、皮下脂肪600は400ということで、内臓脂肪が3分の1、皮下脂肪が3分の2に落ちています。内臓脂肪の方が落ちやすいですね。つまり、こうだった状態がですね、水素を加えたことによって、ここまでなって、こういうね、内臓脂肪がここまで落ちたんです。これどういうことかっていうと、細胞のエンジンであるミトコンドリアの TCA 回路をどんどん活性化したんだと思います。で、脂肪をどんどん取り込んで燃やしたから減ったんだということは当然推定されるわけです。非常に感謝されています。今、さらに体重が減ってきています。ただですね、よくこれまで言うんですね、水素取ったんだけど痩せない。おかしい。ね、何か、これです。食欲も出るんですよ、体調良くなる。これまで厳格に食事コントロール守りました。だから痩せました。ね、意識に任せて食べたいだけ食べちゃったから、それは食べてる割に太らないで終わっちゃいますので、そこのところはですね、もう一回食生活をよく振り返ってみてくださいというふうにお話ししています。はい、特に糖質ですね、炭水化物を控えることが大切だと思います。ですね、実際これ2007年、今年の内科学会総会であった発表なんですけれども、メタボリックシンドロームでですね、酸化ストレス、酸化がいろんな臓器障害を進展させるんだというね、講演発表がありました。その中で、演者の教授はどう述べられているかというと、臓器障害を防止するために食事などの生活習慣の改善とともに、副作用のない抗酸化薬の開発が望まれるとはっきり述べているんですね。わかります。メタボリックシンドロームのいろんな合併症を防ぐのにも抗酸化薬、それは必要だと。実はもうできてますよって話なんですけども、こういうことが述べられています。で、4番目ですけれども、最近増えていますアレルギー性疾患です。喘息、アトピー、そして今や国民病になってしまった花粉症、いろんなアレルギー性疾患が免疫の異常とともにですね、たくさん見られます。その中の、2症例なんですけども、これは気管支喘息のね、患者さんです。もう80歳になられました。大体20年間の気管支喘息で、プレドニゾーンという、ね、副腎皮質ホルモンを発作の時に、ね、何日か続けて飲むという治療を、自分で、考案されてされてたわけです。で、去年の12月からですね、固体マイナス水素を大体 1.6 から9粒取り始めました。で、非常にですね、この方、真面目な方で、町のですね、産業界の養殖特にもあります。血液の酸素飽和度を自分で機械買って毎日つけてます。ピークフローという呼吸機能も自分でチェックされています。そしてストレートどれくらい飲んだか全部チェックされてるんですね。それをですね、
この半年間で全部ノートを見せていただいて、洗い出して統計的に調べていくんですね。そうするとですね、固体マイナス水素6から9粒取ってるんですが、酸素飽和度どうなったかというと、全3ヶ月間の平均で 95% ぐらいなのがですね、その後は 97% ぐらいに、これ全有意に上昇していました。それからピークフローというですね、呼吸機能、これも380ぐらいが400に有意に上昇していました。ちなみにこれね、これ、1ヶ月は12月なんですね、去年の。ここは1月、2月です。12月、1月、2月というのは、喘息が最も悪くなる時期です。その時期に改善示したんですね。そして、ステロイドの内服量、ちょっと3週間ごとのノートなんで、3週間での服用量、全3ヶ月と後3ヶ月で調べてみましたけども、79ミリから59ミリ、これ3週間の間にですね、これも有意になっています。しかもこの4月、5月は、ステロイド1回も飲んでないんです。で、ピークフローは420まで上がっています。という状況なんですね。これは実際に起きていることです。ただ、この方はですね、非常に丁寧にノートをつけられました。よく、例えばね、水素飲んでるのに発作が起きちゃった。これは嘘だとかっていう方もいるんですね。これは無理です。定期なんか変わると当然起きますから、ただ全体的に知ってどうなっているのかということを丁寧に調べていくと、こういう結果が言えるわけです。生態は非常にね、複雑ですから、そういった見方もね、必要なんじゃないかなと思います。それから今ね、非常にお困りの方が多いアトピー性皮膚炎なんですけれども、これ実際患者さんではないんですが、大体どのくらいの頻度か、これ言ってる人によってバラバラで分かりません。厚生労働省のデータなんか見ると非常に少ないですし、新聞とか地方紙とか見ると非常に多いです。大体ですね、7人から10人に1人は、10から 14% ぐらいはどうもなっているようです、子どもたち。で、地域差とか調査による差も大きいんですね。最大で 29% という報告もありました。実際、小学校なんかね、子供についていって見てみると、やっぱりこのぐらいの率なのかなという印象は受けています。で、実際ね、どういうのがアトピーなのかというのを、電子顕微鏡で、これは実験モデルですけども、上がですね、正常の皮膚の角質層、皮膚の一番表面は角質というね、層で覆われて皮膚を守っています。正常の皮膚はこういうミルフィーユみたいな層構造を成しているんですね。ところがアトピーになるとこう崩れちゃってるんです。ね、正常な層構造を出してますけども、アトピーになると活性酸素で角質がですね、薄くなって崩壊しちゃってます。守るものがなくなっちゃうんですね。で、実際活性酸素はどう関係しているか、いろんなところに関係してるんですけども、皮膚の脂質を酸化します。過酸化脂質に変えます。で、角質の機能を低下させてボロボロにしてかゆみを増していきます。それから皮膚を酸化します。電子が足りないという状態で皮膚の免疫細胞をおかしくしちゃうんですね。その結果、ヒスタミンというかゆみの物質をどんどん分泌するようになってかゆいかゆいという悪循環が起こります。で、かきむしります。そこからの悪循環でいいと思いました。そういうことが起こってるんですね。かゆみというのは一つのね、キーポイントです。